どうもこんにちは、伊豆のディズニーパークチャンネルです。今回はチケット完売日のディズニーシーンの混雑状況についてお話しします。皆さんは現在のディズニーの混雑具合をイメージできていますか？多くの方が具体的にはイメージできないと思います。しかしディズニーを安心して楽しむには事前に混雑具合を知っておくことが非常に重要です。特に久しぶりに行く方はどれほどの混雑かを知っておかないと思っていた通りの行動ができなくなり大失敗してしまう可能性があります。そこで今回はこれからディズニーに行く皆さんが混雑具合をイメージできるようにチケット完売日の混雑の様子とどうしたらその混雑を避けて快適に過ごせるか攻略法も合わせてお伝えします。これからディズニーに行く皆さんに知ってほしい重要な情報をたくさんお話しますのでぜひ最後までご覧ください。先日12月3日土曜日にディズニーシーに行きました。この日はチケットが完売していたので上限に近い人数になっていたと思われます。今後チケットが完売している日、特に12月の土日は今回と同じ混雑具合になります。この日は朝7時にエントランスに着きましたが、すでに列は8割ぐらい埋まっていました。11月の土日では7時に到着してももう少し前で待ってたので正直今回の朝の混雑にはびっくりしました。ただ日中のアトラクションの待ち時間は11月とあまり変わっていなかったので人数が増えたというよりも朝早くから来るゲストが増えたのではないかなと思ってます。7時30分以降に来ると入園するまでに1時間以上かかるので朝を快適に過ごすには7時前後に来ないと厳しいんじゃないかなと思います。12時頃の園内の様子です。14時頃アラビアンコーストマーメイドラグーンポートディスカバリーそしてケープコット、どこに行っても多くの人が見られますね。12時で一番ピーク時のレストランです。カフェポルトフィーノ、入園するための列が大きく外まで伸びています。ザンビニブラザーズレストランでも大混雑しています。そしてショップ、9時30分ではカチューシャに多くのゲストが集中していました。そして閉園間際はこんな感じです。ここまで来るとまともに歩けるような状態ではないです。これが現在のチケット完売日のディズニーシーの様子です。少なくともこれから先の12月の土日はこんな感じになるのでぜひ覚えておいてください。ではこれらの混雑を避けて過ごすにはどうしたら良いのでしょうか。アトラクション、レストラン、ショップごとに快適に過ごすための攻略法をお伝えしていきます。まずアトラクションでは2つのポイントがあります。1、空く時間帯を知っておく。2、ディズニープレミアアクセスを購入するです。どんなに混んでる日でもアトラクションには空く時間があります。こちらは時間帯ごとにアトラクションが空いているタイミングを記したものです。ぜひスクリーンショットやメモとかを取っておいてください。20丸は待ち時間ほぼなしで乗れるくらいめちゃめちゃ空いてる。丸は昼間に比べたらだいぶ空いてる。三角は少し空いてる。×は混んでる。横棒はまだ動いてない、もしくは案内が終了してしまっていることを表しています。まず開園直後はソアリ、トイマニ、センターオブジャス、インディージョーズアドベンチャーの4つだけ動いてます。ちなみに現在開園時間は8時15分なので気をつけてください。ソアリンは開園直後ものすごい勢いで待ち時間が伸びて8時30分には120分になることも多いです。ただ昼間は150分から170分なのでそれに比べたらまだマシではあります。トイストーリーマニアは開園してすぐに迎えは30分前後で乗れます。昼間は120分前後なので朝一で乗れたらだいぶお得です。ただこちらも9時に近づくほど昼間と同じ待ち時間になってくるので8時30分頃までに着けなければありがたみは少ないです。センターオブジアスとインディーンジョーズアドベンチャーは開園直後はめちゃめちゃ空いてます。ほとんどの人がソアリンとトイマニに行っているのでセンターはこんな感じで5分から10分待ち、インディーもほとんど待ち時間ありません。これらは日中それぞれ70分から90分待ちになるので開園直後に行くと非常にお得です。自分がアトラクションメインでディズニーシーに行くときは大抵センターからのインディーの動きをしています。トータルで見ると最も待ち時間を節約できる動き方なのでアトラクションに乗りまくりたい方はこの動きがおすすめです。なお開園から乗れるアトラクションは12月現在はこの4つですが今後急に変わる可能性があります。変更があり次第コメント欄に書いておくので、この動画をご覧になっている今、コメント欄に訂正がないかご確認ください。朝9時から10時頃では、先ほどはガラガラだったセンターとインディーもすでに混雑しています。センターはもう大行列。
インディも9時頃には30分待ちになってます。まあ、ただ昼よりはマシです。この時間非常に空いているのがマーメイドラグーンとアラビアンコーストです。マーメイドラグーンは14時ではこれくらい人がわさわさしているんですが、9時台ではほぼ人がいません。このエリアのすべてのアトラクションに待ち時間なしで乗れます。特にお子様連れの方は朝はここで遊ぶのが非常におすすめです。アラビアンコーストもこの時間はガラガラです。アラビアンコーストにあるアトラクションは9時ではまだやっていないので人が来ません。昼間は人で溢れていて写真を撮るのにも行列ができています。なので朝の9時から10時頃のアラビアンコーストは写真を撮るのに絶好のチャンスです。10時を過ぎるとどのアトラクションも空いていません。この時間はショーを見たり、レストランに行ったり、お土産を買いに行くのがおすすめです。また、ソアリンやタワーオブテラーなど、常に待ち時間が長いアトラクションに並ぶなら、このタイミングにしておきましょう。夜19時以降は、インディ、レイジング、マーメイドラグーンが空きます。他のアトラクションは、19時や20時に案内終了になることが多いので気をつけてください。このように、ディズニーシーは、開園直後と閉園間際は、スクアトラクションが多くて、日中は常に混雑しています。具体的な回り方に関しては今後別の動画で詳しく解説をします。また過去に投稿しているこの動画をぜひご覧ください。混雑を避けるもう一つの方法がディズニープレミアアクセスの購入です。ディズニープレミアアクセスはアトラクションに待ち時間ほぼなしで乗れる優先券です。12月9日からソアリン、トイマニ、タワテラ、センターの4つが対象になります。使うタイミングはどのアトラクションも混んでいる昼から夕方に使うのが最も効率的です。そして一日中待ち時間が長いソアリンやタワテラに短い時間で乗れる唯一の方法でもあります。ただプレミアアクセスは全員が買えるわけではありません。休日では売り切れてしまいます。売り切れの目安はソアリンは10時頃、トイマニは10時半から11時頃、タワーオブテラーとセンターオブジャースは9日から開始されるので、この動画を作っている今はまだ分からず、今回はお伝えできません。分かり次第コメント欄に記載したり、別の動画でお伝えするので、気になる方は見逃さないようにチャンネル登録して、今後の動画をチェックしてみてください。レストランの混雑を避けるポイントは2つ。1、予約をしておく。2、ピーク時を避ける。一部のレストランでは、事前に予約をすることができます。予約をしておくことで、少ない待ち時間でレストランに入ることができます。レストランの予約は、1ヶ月前の朝10時からです。例えば12月25日なら1ヶ月前の11月25日の朝10時に予約が開始されます。基本この予約は開始と同時に申し込まないとすぐ満席になってしまうので、残念ながらおそらく12月のレストランはすでに全て満席になっていると思います。これでガーンって思った方もいると思うんですが、安心してください。まだ望みはあります。すでに満席のレストランでも予約する方法は2つ。1、当日枠を狙う。2、キャンセルを拾う。一つ目がスタンダードな方法。レストランの予約には当日枠があって、その日朝9時に予約が開始されます。ただ、こちら数分で全て埋まってしまうので、朝9時、時間ぴったりに申し込むようにしましょう。二つ目はキャンセルを拾う方法です。レストランの予約は自由に取り消すことができるので、キャンセルが落ちてきます。なので、誰かがキャンセルしたものを拾えば予約することができます。ただ、それがいつ落ちてくるかはキャンセルをする人の気分次第なのでわかりません。そのため、この方法で予約を取るには、当日まで暇があれば予約ページを見に行って、飽きるまでしつこく検索を繰り返す必要があります。どうしても行きたい場合は、頑張ってみるのもありです。予約のないレストランに行く方に大切なポイントが、2つ目のピーク時を避けるです。レストランは12時前後、11時から13時が最も混みます。ディズニーに限らず、世の中全ての店がこの時間ピークになりますよね。ピーク時のレストランはこのように長蛇の列で、並んでから受け取るまで30分から60分かかることもあります。空腹の状態で60分待つのは相当きついと思います。あと、これを言うとイメージが悪くなるんですが、一部のレストランでは座席が足りてなくて、地面に座って食べないといけなくなった方も多く見られます。この動画を見て皆さんには空腹で60分待って床でご飯を食べるのがディズニーだと思ってほしくないので、できる限り対策をしていただきたいです。レストランの混雑を避けるには朝10時頃か14時以降に行くといいです。その時間ならスムーズに注文できて座席も多く余っているので、ゆったりと座って食事を楽しむことができます。自分はいつも10時頃にチュロスなどで簡単な軽食で空腹をしのいでから14時頃にレストランに行ってます。
チキンやチュロスなどの軽食は一日中ほとんど待ち時間が同じで、基本すくタイミングはありませんが、唯一開店直後は空いてます。例えばクリスマスのチョコレートチュロス、こちら日中はこのような行列で実際に並んだところ15分かかりました。一方開店直後はご覧の通りガラガラで、待ち時間 1,2 分で買えそうでした。また他の店舗も開店してから徐々に混み出すので、開店直後に行くというのも一つの手です。ショップの混雑を避けるポイントはただ一つ、閉園間際に行かない、これだけです。閉園間際のショップです。人えげつないですよね。もう正直これ歩けないです。商品を選ぶこともほぼ不可能です。なのでじっくりと商品を見たい方は昼から夕方に買いに行きましょう。デメリットとしては荷物になったりロッカーに預けるお金がもったいないなどがありますが、この閉園間際の様子を見たら背に腹は変えられないと思います。ただ注意点が一つ、12月8日から12月25日までの期間、お菓子のお土産を買うのにスタンバイパスの取得と購入制限がかけられています。スタンバイパスを取らないとお菓子を売ってるショップに入れません。そして1人3点までしか買えないのでご注意ください。詳細は動画説明欄に公式サイトのリンクを貼っているので、クリスマス期間に行く方は必ずそちらご確認ください。またないことを祈りたいですが、この期間が伸びる可能性もゼロではないので、年末年始に行く方も行く直前に期間が延長されていないか確認してください。12月の混雑状況と対策方法についてお伝えしました。これから行く方の参考になれば嬉しいです。12月以降のディズニーは非常に寒いです。感染症対策、防寒しっかりして風邪ひかないように楽しんできてください。このチャンネルではディズニーで失敗する人をなくすという目的でディズニーの攻略法を発信しています。もっと攻略が知りたいという方、活動を応援してくださる方、よろしければチャンネル登録と高評価、皆さんの周りの方へのシェアをよろしくお願いいたします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。さようなら。